さてアニバーサリーに向けてカウントダウン進めていくよ。時計の針は止まらない。僕たちもまた、変化していこうじゃないか。変化といえばステージバイステージ。新しいお仕をなかなか楽しかったよね。春が終わって、わずらわしい季節が来たね。僕は。 暑さはどうにも苦手だけれどそいでいよいよ私たたちのバベルだね天使と悪魔の反逆気に入ってもらえたかないよいよアニバーサリーはあさってに控えているこの振り返りを締めくくるのは無人の脳を生き抜いたタフな人たちさ